福田萌さんがシンガポールで密かに楽しみにしていることは何ですか？スパは安いですね。スパというかマッサージ屋さんは。あ、安いですね。日本より安くて、ですごい腕がいい、そのチャイニーズ系のおばちゃんが大体ついてくれるので。へー。あ、なんかさ、日本人にマッサージするんだったら日本人の方がうまいとかっていうもんでもないですか？いや、やっぱりなんか中華式のマッサージはすごいです。なんか何も言わなくても、どこが悪いかを触っただけで分かって、でも、グイグイって容赦なくもうマッサージしてくれる感じで。あ、じゃあもう何も言わなくても触って、あ、ここが悪いんだろうなみたいな、勝手にガンガンやってくれるみたいな。はい、勝手にガンガンやって90分経ったら、はい、終わり。みたいな感じで。へー、あ、便利ですね。便利です、便利です。全く会話しなくてももういいです。達人になると言葉とかいらないんだ、マッサージって。いらないですえ、そのなんかいいマッサージ屋って どうやって見分けるんですか？いいマッサージ屋はちょっとまだ分かんないので、とりあえずチェーン店に行って、でもチェーン店だと、チェーン店だと毎回違う人なんですけど、でも毎回違う人でも毎回全員腕が良くて、うん、あ、みんな腕がいいんだ。はいはい。あ、でもなんか日本ですごい上手い人っていうのもいるように、やっぱり中国人でもいるはずじゃないですか。そうそうそう、中国のトップレベルのマッサージって どんなのか気になったりしないですか？いやね、でも今のところ満足してるので、で、多分ちょっと施術も強めなんですよ。その日本でやるあのこう癒し系じゃなくて、うん、結構容赦もガンガンみたいな、はいはい、痛たみたいなのも、ペインみたいに言われて、でペインって。当たり前だよ。あ、じゃあそのなんかシンガポールで面白いところを YouTube のネタにしようみたいな感じは全然ないですね。全然ないですね。なんかこっちで血を抜くカッピングっていう、なんか、はいはいはい、なんかあの気をつけて、はいはいはい、あれの穴をなんかガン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 って背中に開けられて血をもう吸い出すみたいなのもあるんですよ。だってそれっていうか、もう後ろから血出てるからただの怪我じゃないですかそれ。そうそうそう、しばらくこう怪我、1週間ぐらい消えない怪我になるんですけど。痛くないですかそれ。痛くない、痛くないです。でなんか血出てるんですよね。血出てます。血出てるけど全然痛くなくて、悪い血液の中のなんかミミズみたいになってる、うっ血したものが、はあはあ、ティッシュでこう拭われて、これがで取れたよみたいな感じで見せられて。いやいや、血だよねそれみたいな。血です。それやるとすごいなんか肩こりが取れるんですよ、もう。あ、これ取れた。マジっすか。はい。いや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 、怪我、だってその後穴から血出ないんですか？お風呂入ってる時にビシャーとか。3時間はお風呂入んないでって言われて、上から血止めのスプレーみたいなシャーってかけられて、で、夜まあお風呂入る時は全然止まってますね。へー、チャレンジャーっすね。よくそんなとこ行きますね。もうチャイナタウンの奥の奥の方で見つけました。そんな、ただ、怪我しにお金払ってる可能性あるじゃないですか。いや、コンテンツでネタになるわけでもないのに。ネタにならないです。放送禁止です。